ここは軽コ坂の上でございます、えー、神楽坂と並行して、えー、並んでいる坂でございます。昔の面影がすっかりなくなりまして、オフィスビルが立ち並んでいるような、そんな雰囲気でございます。 えー、カルコ坂の由来でございますが、昔、このイ田ダボリンところからですね、船着き場がありまして、えー、人足が荷物をこう、荷上げするときに使った、カルコという、今は軽いという字に子供の子を書きますけど、昔はカルコの子は、籠、えー、という字を書きまして、えー、そのカルコという名前からつきました、カルコ坂でございました。